OK、両手いきましょう。はい。今日やった入り方お願いします。ストレートで終わったらなんかこれ。ジャンプワンツーの後に、その後ボディとかいけるようにしてください。ナイス。構えがないとプレッシャーがないんですよ。構え高くしておかないと。あなたの背高いから、構え手高くするだけでプレッシャーがあるんです。はい、手上げて。はい、手前ないと下からね。ただボディが倒していいです。まず上から上に行ってからボディで押す。ワンツーで重心上げさせてからボディにしてください。その後。30、はい。その後ボディ。そう。どうですか、はいどう。はいさあ、ガードのから手こワンツー。はい、大丈夫。ストップ。はい。